よろしくお願いします。本日なんですけど、本日は韓国で流行ってる髪型、そしてダンパーマンを皆さんの方にご紹介したいなと思います。それでは早速行ってみましょう。本日もご視聴ありがとうございます。本日なんですけど、本日はね、韓国のダウンパーマと韓国で実際に流行っている髪型っていうところをちょっとね、雑談形式で皆さんの方にご紹介させていただければなと思っております。で、早速なんですけど、まあ、ダウンパーマかけた今ちょうど4時間前ぐらいにかけたんですけど、まあ、こんな感じの出来上がりになります。ちなみに日本でなんですけど、こんな感じになります。で、まあ基本的に日本と韓国の、ね、ダンパーマの違いっていうところをちょっとあるので、皆さんの方に共有したいところと、実際に髪型、韓国で流行ってる髪型なんですけど、皆さんの方に共有できればなと思っております。で、今回の内容はね、ちょっと男性の内容になってくるので、興味ある方はぜひね、参考にしていただければと思います。で、まあダンパーマなんですけど、実際に韓国と日本のダウンパーマっていうのが液が違うので、どちらかというと日本の方がダウンパーマのダウンされる効くっていうのは時間も早くて、くっつけてる時間とかもね、ダウンパーマの液をつけてる時間とかも短くて、効きも韓国より日本の方が強い液を使っているような感じでありますね。で、僕が韓国でダウンパーマを受けた時には、どちらかというとデジパーマみたいな熱でするんですよ。で、日本は熱でしないんですよね。そうするともうブチブチ切れちゃうので、そんぐらいの強い液を使っております。で、韓国ではだいたい40分ぐらいかな、まあ、そんぐらい置いてダウンパーマのダウンさせるんですけど、それでも実際日本だと熱とか加えなくても結構髪の毛痛みます。なので、まあ、ダウンパーマなんですけど、実際に液が違うので、どちらが自分の髪に合ってるかもあるかと思うんですけど、僕は日本の方が効くんですけど、ちょっと痛むかなって感じです。で、韓国でやると、まあ、そんなに効き目は日本ほどはないんですけど、痛まない感じではあります。なので液が違うので、そこら辺はね、皆さんね、参考にしていただければと思うんですけど、あと実際に韓国で流行ってる髪型と日本で韓国風の流行ってる髪型っていうところが、まあ、ちょっと違うんですよね。まあ、そこら辺の考え方と実際にこうだっていうところを皆さんの方に説明させていただきたいんですけど、まあ、僕のまああくまで考え方とか僕が感じていることなので、まあ一つの僕の意見としてまあ聞いていただければと思うんですけど、流行りっていうのはまあちょっと遅れてくるので、韓国のヘアスタイルが今日本で流行ってるのって、どちらかといったらちょっとアイドル風のヘアスタイルっていうのが流行ってるかと思うんですけど、まあ、それってまあ日本でまあ逆に置き換えて考えてみると、韓国で日本のアイドルのヘアが流行ってるみたいな感じですよね。なので、まあ、例えばじゃあ嵐のヘアスタイルが韓国で流行ってるみたいな感じが今日本で起きてるみたいな感じなので、まあその感覚です。まあ今ここで思った、ああそういうことねっていう感覚がその感覚だと思っていただければと思うんですけど、でそこで実際に流行ってる髪型っていうのが、まあ、ショートが、まあ、男性はすごく流行っております。でダウンパーマよこして上もダウンパーマさせるんですよね。でまあ基本的には上もねダウンさせるっていうのは、美容室とか美容学校とか行ってたら、まあ、そういうのはもうご法度みたいな、まあ、ちゃんと浮かせるっていうのが基本だったりするんですけど、韓国だともう前頭ダウンパーマするのが基本だったりするんですよ。でもうここも潰して横も潰してみたいな感じで、ちょっとガイル風なヘアになるっていうね、ここがキュンって上がってこっちが下がるみたいな感じの髪型がすごく流行っております、男性で。なんでその髪型が流行ったかというと、まあ、韓国でまあ体でかい人、まあ、筋肉質な男性がすごく多いかと思うんですけど、実際どうですかね。まあそこら辺感じた方すごく多いんじゃないかなと思うんですけど、まあそういう人たちがしてる人が結構多かったりするんですよ。でまあそのフィジークの大会ね、まあボディービルダーとかそういうフィジークの大会があるんですけど、まあ、フィジークっていうのはボディービルとはちょっと違くて、まあ、かっこいい体の大会みたいな感じで、ハーフパンツの水着着て大会があるんですけど、その大会で、まあ、点数とか使える時にね、ここの幅とかね、この筋肉とかを見せるために割とこの横とかがない方が体が大きく見えるんですよ。そういうところから来た文化でもちょっとあるので、まあアメリカとかだともう横全部剃っちゃうので、フェードとかねしちゃうので、そうすることによってここがすっきりすることによって肩の幅っていうのが結構広がるんですよ。そういうので韓国でまあ体がでかい人が短髪してるっていうのが流行ってて、まあそういう
まあ何ですかね、運動文化なので、そういう人がかっこいいっていうね人たちの男性が多いのでしてるような感覚ではあります。なのでまあダウンパーマっていうのはまあそういうところから来てるっていう感じなので、まあ小顔に見えたりとかするっていうところ、まあそれはスポーツのそのフィジークの高いで点数が良くなったりするので、ここの肩の筋肉がね見えやすくなってでかくなるっていうところ、そういうところあるんで、そういうところから来てるダウンパーマのヘアスタイル、韓国ヘアスタイルみたいな感じになります。なので実際に起きてること、日本で韓国のアイドル風ヘアスタイルが流行ってるのって、まあ、逆で考えると韓国で日本のアイドルヘアスタイルが流行ってるみたいな感覚なので、まあ、そこら辺をね、まあ、違和感を得て見てる人は非常に多いんじゃないかなってちょっと僕思ったので、まあ、そういう感覚で、まあ、それがいい悪いとかじゃないんですけど、そういう感覚を得てしていくみたいな、まあ、そういうことを分かっていただければ、まあ、非常に嬉しいです。はい、まあそんな感じで今回ね、今日僕はダウンパーマこんな感じでして、まあ、上はね散熱って言ってトリートメントみたいな感じなんですけどしてるんですけど、僕はここは今回は上はダウンパーマさせないで、横だけダウンパーマさせて、あと後ろかダウンパーマさせて、上のここの辺の部分はトリートメントみたいな感じをした感じでございます。はい、こんな感じなので、いかがだったでしょうか。まあこういうねちょっと知識だったりとか、こういう感じのトークの方もちょっと増やしていきたいなと思いますので、ぜひね参考になったとかありましたら下のコメント欄の方にコメントいただければと思います。あとまあこんな題材で話してもらいたいとかありましたら、ぜひコメントの方もいただければと思います。あと毎日ノートの方で美容関係の、記事の方を毎日1記事上げておりますので、下の概要欄の方にノートのURL 貼っておきますので、そちらの方もチェックしていただけたら非常に嬉しいです。はい、今回はこんな感じで締めさせていただきます。今回も最後まで見ていただきありがとうございました。今回の動画がいいねと思いましたら、高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いいたしましょう。じゃあね、アニョン。